あれから入らないんで、あの1階に売ったんですけど、あの粉かけたんですけど、あれから通らないから、あ、そんなしょっちゅうつけてないんですね。そうですね、あのそこで1回つけましたよね。でもう家で2回つけたぐらいで、わ、かりました。あんまりその後気にしてないですか。そうですね、足もかまなくなったんで、あの私がいない時に噛んでるかとかあそこって結構ハゲ袋いるんだよね、微生のところね。ああ、そうですね、うん、だから、まあ、あんまりさ、つついたようだったら、あのイザロパン、皮膚炎とかね、はい、海洋を直してくれるから、はい、駅とかさ、軟膏は取りはダメなんでね、体温下がっちゃうから。だから、そうなんだ、外用でつけれるとしたらパウダー、粉のやつ、ね、うん、それぐらいなんですよ。はい、これが今日の様子です。普通の子にしたらちょっと薄いけどね、目の前の色が。まあでも、まあまあ頑張ってるんですかね。お家で体重はどうです？あ、体重ね、体重23から25ぐらい。23から25ですね。一番少ないです。これ22.4 から多いと 24.5 ぐらいですか。25ですか。あ、25ありますか。はい、わかりました。うんちはまあ60個ぐらいは。60ぐらいですね。はい、でまあまあ毎日サイズって元気にしてますけど、はい、それからもう一羽の子もあるんですよね。シロちゃんはどうですか？シロちゃんは、これが、うん、そうか、まあ、くちばしはまあまあ赤みがあるけど、やっぱりアイリングはクロちゃんと一緒ぐらいの色ですね。アイリングはちょっと薄い、ちょっと薄いかなという感じがしますね。体重が24から26.2。この子も60個ぐらいですかね。そうですね。60オーバー。若干65ぐらいかな。もうちょい出ますか。うん、だからこの子も微生のところは張り張りする可能性はありますね。ああ、そうですね。うん、でまあ、本特に土ってなかったら別に特に見なくていいけど、ついてるようだったらこうちょっとこう、うん、この辺にあるからちょっと跳ねよけて、腫れて赤いんだったら、あのついてなくてもつけて、あ、まあ、ついてたらね、つけてあげるといいですよ、うん、ね、はい、ガスコン炎症だけで腫瘍になる子もいるんですよ。そうするとどんどん腫れてくる。でそれで気になって余計つついちゃったりとかする子もいます。うん、よかったですね。じゃあ1回2回で収まってるんだったら。あとは何かありますか。あとは特に、まあ、結構あのカゴのね、あの、あの日光浴させるライトっていうのがあって、それを一回ちょっとあの外で出すの嫌がるんでね。あの UVB ライトですよね。UV ライト、あれをちょっとつけてみようと思って、うん、で、ちょっと鳥籠っていうか、あのラックを買って、でそれに、つけてライトを。で、あれどれぐらい照射させたらいいですかね。ですね、あのその手のライトはさ、UVB を当てたいんだけど、あの単独じゃないんですよ。 UVA と混合なんですよ。はい、おそらく、はいはいはい、でこういう混合のやつは人間にも害がないから混合のやつの方がいい。で、まあ、照射するのはね、実を言うと12時間ぐらい照射するのと日光浴30分と一緒ぐらいです。12時間照射するのと、うん、
12時間照射するのと日光浴30分ぐらいと一緒ぐらい、うん、あ一緒ぐらい UV の量としたらね。あそうですか、うん、だからもしこういうライト使われるんだったら、うん、朝明るくなったらつけて、うん、夕方暗くなるまでつけとく。つけっぱなしで夜はなしの方がいいです。まあ、夜はもちろんなしですけど、うん、だけど外が明るくなったら一緒になってつけて、ね、外が暗くなったらもう消してもらった方がいい。なるほど、ね、そうやって使いますね。でもう買いました。もう買いました、うん、おいくらぐらいでした。1万円してないですよね。何千円で買える、と思いますですよね、はい、もし UV 単独爬虫類なんかで UV 単独のやつもあるんですよ、うんうん、それはね、まあ、高いし3万ぐらいします。で今後のやつは、まあ、あの3000円か5000円か、まあ、6000円か、まあ、それぐらいで売ってると思うんですけど、でまあそう小鳥さんに使うんだったらもう、と今後の方がいいかな。鳥かごのケージとかそういうのを作ってるメーカーのやつだったと思うんですけどね、うんうんうん、多分箱に B と A とか書いてあるから一回見てみたぶん UVB ライトだけど多分 A も入ってると思います。あ、ね、はい、紫外線ライトですね。じゃあ 1時間2時間じゃあんまり効果ないと思います、ね、まあやらんよりはいいやらんよりはいいです、はいはい、でもまあその日光浴のさってことは日光浴だって言ったら例えばさ30分もしないじゃないですか、嫌がる子だったらもう1分でやめましょうっていうぐらいだからさ、はいはいはい、だからまあ別にこれだけど例えば1日1時間でも2時間でもね照射してもらえればやらんよりは絶対いいと思いますよ。でも夜暗くなってからやるのは良くないかなと思いますね、はいはいはい、あのリズムが狂っちゃうんだろうからね、うん、ということですね、はい、じゃあこれは、はい、はい、じゃあ今日はお薬を出しといていいんですか、はいはいはい、じゃあ2週間分お願いしますね、はい。